台風6号の影響で、九州では記録的な大雨となり、宮崎市田野では24時間雨量が300ミリを超えて6月の観測史上最多を記録した。台風は2日夜に四国の南へ進む見込みで、3日午前に東海沖を通過した後、日中には関東に最も接近すると予想されている。関東でも記録的な大雨となる可能性があり、各地で警戒が呼びかけられている。今後は台風の進路次第で四国から関東にかけて雨や災害リスクが高まる見通しだ。